なもんでしょ、りさこちゃん。なんかねえ。これ実にね不思議なパフォーマンスって言ってなんかよくわかんないんだけど、アーバンサックスっていうんですね。で今日そのリーダーのですね、ジルベール・アルトマンさん来てらっしゃるんで、ちょっといろいろお話を伺いたいと思います。はい。そしてそのアーバンサックスを日本に紹介なさった音楽プロデューサーの清水康明さん。どうも。あと通訳の、コリーヌ・プレさんです。こんばんは。あの清水さん、このアーバンサックスってなんか革命、フランス革命200年のなんか公式行事みたいなのに政府からもう何ですか、そうですね、演奏が頼まれてるっていうのは本当ですか。そうです。もう何年ぐらい前からこういう、僕が知ったのは、知ったのがですね、確か10年ぐらい前だった と思うんですけども、ナムジュンパイクさんのビデオで、出てたのを見まして、これはですね、実はあのベニスでですね、このやったんですね、8年前ですね。8年前ですね。であのこれはサクソンの他にはどんなものを使ってるわけですか。あのあと打楽器とか、あの時にはあのダンスとか、はい、あのまあバイオリンもあった時もありますし、はい、まあサクソンがメインになってるんですけども、いろんな形でやってますね。毎回違います。これは平川の乗ってもやってるんですか。これは帰るとこだと思いますね。帰るとこですか。すいませんけど、これはベルサイユ演出なんですか、ね、そうですか。これはベルサイユの宮殿でね、なんかサミットの時なんかもおやりだったらしいんですけどね。これはこれはなんかレコードも出てますね。そうですね。こういうパーカッションのリズムとなんかこういろんなこう組み合わせでね、あのいろんなこの中にも珍しいこう衣装があるでしょ。これもあのなんかデザインを彼がなさったらしいんですがね、ちょっといろんな話を聞いてみたいと思うんですけど、何年ぐらい前からこういうのを始めてたの。大体10年ぐらい。ああ、10年。じゃあ最初にご覧になったの。そうですね。大体今何人ぐらいでやられるんですか。Et en général, vous êtes combien à performer? Le groupe est un minimum de 52 personnes. En fait, il faut être un minimum de 52 bon, pour réaliser les partitions. Minimum は少なくとも52人。52人ね。多い分にはいくらでも構わないよね。今度はあのなんか、あの400人ぐらい。400人。このですね、今 VTR 出てますのはストラスブールのですね、工場でやった公演なんです。これいわゆる外でやるんじゃなくて、いわゆるステージみたいなもんなんですね。でこれは非常にダンスとかですね、演劇の要素が非常に強いんですが、あの衣装もとってもユニークなんです。このジルベールさんがお考えになったようです。こういう衣装で照明なんかも全部考えるで、ミズアセンフェディメコンペジションでミズアセン、トゥベディコスチューム、演出もコスチュームも全部やります。これね、チャット見るとね、えらくお金かかってると思うんですけど、このお金の資金源ってどうなってるんでしょう。大体のまあ招待されるんだけども、例えば都とか町とか、そういう公共団体からお金が出る。それでどんどん進んでますね。国とかね、それから町とかで市からお金が出るんですって。日本だとこういうのなかなかねやらせてくれないっていうところあるんですけどね。こんだけ人数集まる壮観ですね。そうですね。ちなみにね、日本っていうのはね、国家の予算でね、一人どれぐらいのその予算を使ってるかって、どんくらいだ。310円しか使ってないの。年間に。でね、ドイツなんかはね、6000いくら使ったりね、フランスで2400円も使ってるわけ。そうだからね、世界今文化国家って言われてるけどさ、一人310円しかね、使ってないから。何に使いましょう。もうちょっとなんか考えてくれると、こういうのをなんか国も援助してくれるんですよね。国が援助して、最近はスポンサリングがいわゆるプライベートの企業もやってるんだけど、まだわずか、やっぱり全部ほとんど国か町から県。衣装のこのアイデアの変化って何でしょう。いろいろ防衛服とかいろんなああいうものも見えますけどね、宇宙服とかね。このサックスを使った理由っていうのは一つは何なんですか。手が手伝うのが美しい。Parce que c'est un instrument qui se prête en fait à la spatialisation, c'est-à-dire qu'on peut se promener avec, bouger avec. Thank you.
なんかでも楽しそうですね、うん、実はこの秋にね、はい、来日なさるんですけどね、今実は今日出ていただいたので、ね、まず公演の下見とね、もう一つスポンサーを探してるんです。ああ、スポンサー探してるね。ですからね、どっかいいスポンサーが見つかるとね、すごくいいんですが、どっかの企業を見ていてね、こういう面白いものを呼んでみようとか、こういうほらふるさと創生なんて今お金あるんだからね、こういうの呼んでみようなんてところがあったらね、いいんじゃないかなと実は思う。実はですね、これですね、あのジュルベルさんがチームがお作りになって、今これプロトタイプってまだ実験的に作ってるやつなんですけど、このコスチュームちょっと見ていただきたいと思います。ちょっといいんですよ、あれが。そうですね、どっちかというとギーガーの世界というか、そうですね、すごい感じですけど、ちょっと中は何ですか、ロボットになってるんですか。中はですね、人が入ってるんですか。人が入ってるんですね。実はですね、これちょっと見ていただきますと、ここがですね、こういう楽器になってるんですね。ちょっとでこれを、ああ楽しいね。さっきいろいろお聞きしてね、あのあれしたんですけど、なかなか楽しいもん。その次はですね、ここなんですがね、これはちょっと僕が吹くと吹けないんで、ジルベさんちょっと弾いててくださいか。これサックスのあれですね。ありがとうございました。そして普通のサックスももちろん持ってるんですね。そして、ね、ここを見てね、ちょっと、照明の方、電気を消していただけますでしょうか。ここ見えますか。あ、ついてないですね。あれちょっと待ちください。あ、ごめんなさい。もう一回じゃあちょっと見せていただけますか。あ、ホタルみたいな。そうです。つまりこういうチューブが、あの中に電気が入ってるんですね。その他にですね、ここにお水が入るところがあるんですね。こういうところに水がこうみんな入るんです。この水はですね、光る水を入れるんですって。ですからピカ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 体から光るんです、うん、その、蛍光みたいな。蛍光みたいですね。その他にですね、ここにこんなあの鎧みたいのがあるんですがね、これはですね、人間のですね、ここの喉のところにマイクをつけましてね、あーって声出すとそのマイクを拾うわけですね。そしてね、よく水中でやるみたいな。そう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 。そしてね、これで音階を作ったりするんですね。でこれはね、体リュックサックみたいで、二重声ができるのね。です。二重のダブルの声ね。一人でダブルの声を出して、これを背負ったら、うん、まあでも今まだ実験中でなんだそうですけど、だから忙しいよね。そうですね。これなんだ、あれかと思ったな。暑いですね。歩くテクニシャンだったんですよね。いや暑い。これでもいいあれになるんですね。これね、痩せるんじゃない。かなり汗出ますね。ね、これ全部あれ。これで公演をやるってのは相当体力じゃないですか。ね、これ全部自分でやるんですもんね。じゃあいいスポンサーが見つかることを我々お祈りしまして、どうも今日は本当にありがとうございました。どうもありがとうございました。